さあ、次はどこかな。腕も首も血で真っ赤に染まってるし。じゃあ、せっかくだから、もっと真っ赤にしてみよっか。そうすれば、少しはお前もマシに見られるようになるかもしれないしさ。この手首、細いなぁ。簡単にねじ切れちゃいそうだね。ここに牙を立てたら穴が開いちゃうんじゃない？ほら、手出せよ。ん？この傷跡、まだ新しいな。俺の牙の跡じゃない。ってことは、あいつらのうちの誰かの跡ってこと？へえ、これはいい飾り見つけちゃったな。お前、本当に M 猫なんだな。わざとじゃないってのはなんとなくわかったよ。じゃあ、きっと誰かがお前を操ってるんだな。例えば、花みたいなもんだよ。別に花は自分で綺麗に咲けるようにしてるわけじゃないだろ？自分の力を超えたものが、虫や鳥が寄ってくるようにって、綺麗になるように命じてる。だからお前は、ヴァンパイアをおびき寄せるために、誰かによって作られたんじゃない？でなけりゃさ、お前みたいな普通の子を、俺が吸ってやるようなことは、お情けでもありえないよ。半端に新しい傷跡のせいで指食い込ませたらすぐ血が溢れ出てきたよ。痛い？ 傷口に爪立ててるんだもんね。痛いよね。もっと痛がりなよ。叫んでもいい。誰も来ないからね。あいつらはここには気づけない。そういう風にできてんの。ここはさ。まあ、でも、気づいたとしても迎えに来てくれるのかな？お前にみっともないくらいに執着してる誰かさんたちはさ。もだえてんの？ああ、不細工な顔がさらに不細工になっちゃった。愛嬌があるって言えばいいのかな？俺はそんなお前は愛せないよ。でも、この傷跡にはね、妙な執念みたいなものを感じるかな。なんだろうね。ヴァンパイア同士でお前なんて獲物を奪い合って楽しいのかな。あはは、でも、だったら、俺も神跡を残さないと面白くないよね。この傷跡に重なるように、印をつけてやる。お前が堕落しきった証拠になるからね。あいつらの匂いが、ここからしてくる。ムカつく。いっそこのまま、この腕ごと噛みちぎってやりたい。これは憎しみの味だね。そう。俺はあいつらを許さない。絶対に。だから、お前はあいつらには返してやらないよ。もう俺のものだからね。俺に身も心も全部捧げて、狂えよ。やばい。なんだろう、俺。煽られてんの？うーわー。こういうの初めての感覚だな。ほんと面白いおもちゃ手に入れちゃった。ルキに差し出す前にちょっと味見する程度のつもりだったけど、これは渡せなくなっちゃうかも。もっと吸わせてよ。お前の血のせいで変になってきてるんだ。もっと、
お前の体中に巡る血を、俺だけのために捧げさせたいって、そんな気持ちになってる。おい。お前、他にもあるんだろう。あいつらに噛まれた跡がさ。教えなよ。この俺が、お前の痛みの記憶を塗り替えてやる。さあ、早く言いな。ね、聞いてんの？そんなほうけた顔してると、もーっと痛くて辛いことしちゃうよ。ん？お腹？どこどこ？あー、これか。見つけた。ほんと意地汚い食い方する奴らだな。ああ、今度は別の匂いがしてる。なんなのお前。全身を奴らに食い散らかされてたの？は、とんでもないアバズレだね。ん？好きでそうなったわけじゃないって。何その反抗的な目。バカには何度も繰り返さないとダメなのかな？お前の血を吸ってやっぱりねーって改めて思ったよ。お前には要するに、ヴァンパイアが寄ってくるように何か仕込まれてるんだよ。誰の仕業だろうね。それを思うと、なんだか面白くなってきた。とりあえず、今はお前に俺の後をたくさん残してあげるよ。だから、この傷跡にも、俺の牙を突き立ててあげる。嬉しいでしょ？だってこの俺が言ってあげてるんだから。そうだよね。ああ、汚い牙の跡、すぐに消してあげるよ。しつこいな、この匂い。消えない。くっ、ダリー、ムカつく。俺の牙でかき消せないなんて、お前ごとむちゃくちゃにしたくなるじゃん。もっともっと深く牙を体に食い込ませてやらないとね。こうやって。ああ、痛いの。こんなに血を撒き散らしちゃって、明日ない子だな。でも、痛みなんて感じないはずだよ。俺の吸血でもうすっかり快感しか感じない体になってるはずなんだからさ。俺が欲しいってことは分かってるんだから。ちゃんと声に出して言ってごらん。可愛くおねだりしなよ。ほら、早く。私をもっといい気持ちにしてくださいっておねだりして。んー、聞こえないよ。もっと大きな声で、あと可愛くね。そうそう、素直になれば。ブサイクなお前もそれなりに愛せる気がするよ。そうだね。よーし、ちゃんと可愛くおねだりできたし、愛してあげる。この牙でね。もっと？もっと欲しがっていいよ。俺欲しがられるの結構好きだからさ。もっともっと深く牙をねじ込んであげるよ。少しは匂いが消えてきたかな。お前もだいぶいい感じになってきたみたい。体なんかすっかりとろけきって、血も甘くなってきたように感じるよ。